若手でね、はい、今チャンスもらってますから、いろんな勉強になってるでしょうね。今のはもう、一つの類をまた与えるという点では、反省するところですね。ドラゴンズの三遊間は19歳と20歳です。佐々木チューター、三遊間、深いところ吉川、二塁へ、どうだ、セーフ、ジャイアンツ1点返しました。吉川よく追いつきましたが、脇谷つないで3対1、なおもワンアウト二塁一塁。若い三遊間、19歳高橋周平、20歳20歳の吉川、その間よく追いついて一つアウトを取りたいというところでしたが、まあ、とにかく、ジャイアンツのバッターが狙ってるわけじゃないんでしょうけども、はい、このサードショートに対して非常に厳しいという難しいプレーが続いてますよね。試練ですね。だからこれはもうね、ベテランが守ってたら確実に、